なんか、これ結構面白いですね。なんか、裏側がなんか、ちょっと、ラバーコートみたいな感じになってますね。で、これを、もうこうやって丸めて、でも、ある程度それっぽいですよね、これでも。例えば、こういうところに、こうつけたりとか、こんにちは、デイウッドです。今回の動画は、WPL ジャパンのラジコンの動画で、100均グッズの紹介ですね。今回もめちゃめちゃシンプルで、布ですね。この布を見つけたんで、これをご紹介させていただくんですけど、多分、これで4つ目ですかね。確か最初に紹介させていただいたのが、これですね。これセリアさんで売ってる、100均なんで100円で買えるものなんですけど、もともとこういう黒いやつなんですけどね。それをこんな風に色を塗ってみましたってやつと、あとこのフェンスですね。フェンスと、これはフェンスで、これは折っていう商品名で売ってるんですけど、この折。これも同じく色を塗ってみましたと。これが一番最近ですかね。これが牽引フックを作ってみましたっていうので、これに続いてっていう感じなんですけど、今回はこの布が普通に売ってたんですよ。で、布なんで本当に使い方としては全然自由度はアイデア次第で自由度は高いのかなと思うんですけど、今回はこれをベーシックにですね、もう丸めて、ここにくっつけてみようかなっていうので、やってみようと思います。一応、耐水カットクロスっていう風になっていて、大きさは30センチ ×30 センチですね。材質はポリエステル 100% っていう風になってますね。これはもう、これを剥がすだけかな。これ結構面白いですね。なんか、耐水クロスっていう風になってたんで、どんな感じなのかなと思ったら、表は普通の布みたいな質感で、布ですね。布なんですけど、裏側がなんか、ちょっとラバーコートみたいな感じになってますね。こう画面でわかりますかね？こうなんかちょっとビニールっぽい感じですね。で、今回これをもうやることとしてはめちゃくちゃ簡単なんですけど、丸めて、で、これ、タイラップ、結束バンドですね。これも同じく100均で手に入るものですけど、これでこう、くくってですね、でこの辺にそれっぽくくっつけてみようかなっていう感じですね。どれぐらいがいいんだろう？これが、半分だと、この大きさなんで、これでもいいと思うんですけど、むしろ最初のこの三つ折りぐらいがちょうどいいかもしれないですね。このまんまいっちゃいましょうか。で、これを、もうこうやって丸めて、ちょっとこれ、だいぶ雑ですけど、本当に今三つ折りにして、もうくるくる、丸めただけなんですけど、でも、ある程度それっぽいですよね、これでも。こんな感じで取り付ければ。で、これを、この結束バンドで、いや、これ、ギリギリ届かないっていうか、届かないですね。ちょっと、2個つなぎでやっちゃいます。本当は、適切なサイズに、布の方をですね、カットしてもいいと思うんですけど、今回、この C34 につけるので、それなりのボリューム感がちょっと欲しいかなっていうので、一旦布は切らずに、ちょっと、この結束バンドの方を2個つなぎで、若干無理やりですけど、これでちょっとつなげてみようと思います。で、このつなぎ目が多分目立たない方向を向いてた方がいいと思うんで、ちょっとこんな感じで、2箇所結束バンドで留めて、これもちろん、なんか、それっぽく見える紐とかでもいいと思いますし、あとは、それこそ、あれですよね。最近作った、牽引ロープで使ったような、ヘアゴム用のゴム紐でもいいかもしれないですね。これなんか、やってみると、このつなぎ目見えない方がいいのかなと思ったんですけど、こう、ちょっと見えてても、それっぽいかもしれないですね。こんな感じで。ちょっと見えてても
いいかもしれないですね。はい。こんな感じで一旦もうあっという間ですけど丸めて束ねただけっていうので、ものとしてはもう出来上がりって感じですよね。で、ちょっと見えづらかったんでカメラの位置変えたんですけど、例えばこういうところにこうつけたりとか、まあこの辺に乗せちゃってももちろんいいと思いますけど、一応サイズ感的にはこう C24 とかだとこんな感じですね。でかいな。ちょっとでかいですね。こんな感じです。これはもちろん乗せる車のサイズ感に合わせて、こう束ね方っていうか折り方を、サイズですね。サイズを変えてあげればいいだけなんで、まあ、この辺に乗せるんだったら、もうちょっと、もうちょっとちっちゃい方がいいですね。じゃあ今回は C34 につけてみますね。一応ここを使ってみましょうか。じゃあ、ちょっとあえて、この辺を外に向けるような感じで、だから、ここですね。ここに通しといて、で、こっちも、こんな感じで通しといて、で、ここに、これを、こうですね。で、こっちも、こうですね。で、これ切っちゃって、お、結構いいんじゃないですか？それっぽいですよね。布巻いて、束ねてつけただけですけど、結構いい感じになったんじゃないかなと思います。で、今回こんな感じで荷物の表現みたいな感じで使いましたけど、もちろんこれ他にも多分いろいろ使い方はあると思います。ちょっと今回細かく作り込んだりはしないんですけど、例えばトラックの荷台とかで、サイズをある程度合わせて、この辺にうまく貼り付けて、こんな感じですよね。こんな感じでトノカバーみたいにしたりとか、あと実際に、ダミーでもいいと思うんですけど、中にこう何か荷物を乗せて、それをこれでこう、ちょうどいい大きさに同じくカットして、それでこう、覆い隠して、こう何かゴム紐みたいなもので縛るとか、そういうのにもいいかもしれないですね。あとこれもちょっと大変かもしれないですけど、小さいハトメかなんかをこう工作してつけれるような人は、こういうところにハトメをつけて、そうするともうかなりリアルな、銀色の輪っかあるじゃないですか。よくシートの端っこについてるような。ああいうのを小さいハトメでこう、パチパチと等間隔でつけたりすると、また見た目がより一層リアルになるかもしれないですね。はい。というわけで、今回ですね、工作としてはかなり手軽にできると思いますので、あと、100均にですね、行けばもうこの布っていう状態で売ってるんで、比較的簡単にできる内容なんじゃないかなと思います。なので、逆に動画の内容もかなり簡単になっちゃったんですけど、今回ですね、100均グッズでこんなのありましたよっていう、活用の例としてですね、ご紹介させていただきました。では今回の動画ですね、以上になります。ご視聴いただいてありがとうございました。